これここにね、アルミのテープ貼ってたらね、これ以上使うと。お、そうだった。これ面白そうな。うちの犬から持ってまいりた。よく横で、ああ、もうこんなことに。電池も充電器も全部入れたら18万ぐらい。あ、これね。これだけやったら、8万5千円。電池も5ミリ。入れてなくなってます。